そう、PSG のエムバペさん、マジで行くとこなくなりそう。先日の CL 入荷する戦での大敗もあり、PSG サポから批判的な意見が多く上がっている。一方で現地マドリディスタからも批判的な意見が相次ぎ、いろんな意味で移籍先に注目が集まりそうな状況。で、現地の反応がこちらです。誰かこのネズミを PSG から追い出してくれ。心だけ先に移籍してしまったようだな。メッシとネイマールを追放した挙句、自らも追放されるか。マドリーさん、あげます。一人じゃ何もできない事実を実感してくれ。今頃二人は笑ってるよ。この結果でも自分に非はないと思っていそうだよな。チーム状況を著しく変化させてるのは間違いなく彼だから責任を取ってくれ。チームを支配できても結果は支配できないよ。もういらない。せっかくまとまっているチームが崩れる気がするから PSG にいてくれ。振り回されるのはもう飽きた。フリーで獲得して高値であるヒラルに買ってもらおう。そしてネイマールから追放されるといいよ。もう何が原因なのかわからないよ。エムバペなのかエンリケなのかメッシネイマールがいないことなのか。ベンゲルの皮肉の通り PSG 最大の功績はネイマールの獲得だった。これが PSG を有名にさせた。問題はメッシとネイマールの対談だよ。批判的な意見が多すぎて同情するよ。キリアン、リバプールに行こう。